守備の時に相手に強くいけるっていうのが自分の持ち味だと思いますし、本当にそこを発揮しなきゃいけないなと思いますし、もっと攻撃の時にポゼッションで立ち位置だったりとか、スピードだったりとか、判断だったりとかっていう部分がもっともっと成長しなきゃいけない部分かなというふうに感じました。そうですね、チームとしてまず優勝できるように頑張りたいですし、個人的にはやっぱりその海外の選手とやるということで、少しでも自分が成長できるように頑張りたいと思います。選手であるので、やっぱり目指さなきゃいけない大会だと思いますし、でもまずやっぱりチームで結果を残せるように頑張りたいなというふうに思います。